どうも、北山川上さんです。今日はですね、ゲストに、来ていただきました、麦わらの大谷さんです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。いや、ほんと今日は、ご足労いただいて、わざわざ来ていただいて、ありがとうございます。ありがとうございます。いや、まずは、ちょっと乾杯からしようと思います。いやー、では、今日よろしくお願いします。お願いします。最高だね。うまそう。金曜日に飲むのまた最高、マジで。それ。もう、今日はちょっとソーシャルディスタンスを取るってことで、この間にこの子に。気持ち。お酒こぼさないでよ。気持ちね、ディスタンス取って。いやー、で、今日は中華食べながら、はい、やります。写真は入れておきます。さっき撮りました、自分で。目の前に中華が広がってます。目の前にあるんだけどね。食べながら、ちょっと、まあ、普通に喋りながら、はい、いうことなんですが、麦わらの大谷さんはですね、高 S、はい、高まりエスカレートの主催、そうです。と、コークスクリューの、メンバー、そうです。前回さ、ヘボボタマス出てもらってさ、コークスクリュー、2連続になっちゃったっていう、ちょっとね、躊躇したんだけど、ええかと思っちゃって、ええかっていう。いや、高安もね、俺一回行って、なんか、いいイベントだなと思ってさ、来てもらった。そう。ちょっと、オールナイト、あ、なんか、ちょっときついっていう。きついんだけど、結果ね、言ってよかったっていう。ここね、同い年なんで、やっぱ分かるんだよね、そういう辛さが。辛いよね、俺。辛いよ、もう、なんか、行きてえなって思ってもさ、その、告知とか見てさ、オールナイトですって書いてあると、ちょっと、いやー、オールナイトかな、ちょっとだけ行って、なんか12時ぐらいに帰るかみたいな。何時に抜けようかなって考えちゃうもんね。そう。最後までいる前提で行こうとしてないっていう、うん。割と、イベントであったりするんだよね。JB's とかで。うん。あんだけど、なんかさ、クラブで会う人ってさ、だいたいなんか、毎回同じような会話してる。なんかさ、俺だけかな、毎回同じ会話してるみたいな。そう。お久しぶりです、みたいな。でさ、なんか、どうすかみたいな。で、バーって乾杯して、なんか、いつの間にか別れてるみたいな。会話らしい会話してない。会話が波に乗ってきたところで高まって前に行ったり。前に行かれたり、自分が行ったりしちゃうから、なんか、この人は一体どういう人なんだみたいな。なんか、深く知れないみたいな。だいたい近況報告しかしないよ。うんうん。近況はすげえ知ってんだけどさ、うん、もっと奥知らないみたいな。結構その、同い年と今回まず喋りたいなって思って、同い年も結構いるじゃん。うん、俺らの世代って。うん、でも、一番ちゃんと話してないなと思って、大谷くんが。でも一番こう、情報少なみたいな。喋りたいな、シンプルに。ね、あと、期待とあまり。イベントか、かぶらないね。出演とかもね。ね。かぶらないからさ。うん。俺最近、アニクラも本当におごらなくなっちゃったから。うん。何にもしてないのに。何にも悪さしてないのにさ。おかしいなと思いながら。うん。やっぱ喋りたかったからね。うん、で結構その、いろんな人と、まあ過去2回対談してきたけど、うん、やっぱ、音楽、どういうの聴いてきたかとか、すごい聞きたいんだよね、やっぱり。うん、なんか、何きっかけで好きになったとか、DJ、うん、になるまでのこう経緯みたいな。あ、音楽的なルーツで言うと、めちゃくちゃちっちゃい頃で言う。小学生の時かな。うん。もともと母親はバンドをやってて、え？あの、洋楽ロックのバンドやってて。え、すごっ。コピーってこと？そうそう。ええー。クイーン？クイーン？うん。あと、スコーピオンズ。をやってて、で、その影響で、結構、母親に
ドライブ連れてってもらったりとか、うんうんうん、そのに車の中で聴いてたのがクイーンとか、そこスコーピオンズとか、渋っ。あとベイシティローラーズとか。バリバリの英才教育してるそうそうそう。主にお母さんの影響がでかい、お父さんはそんななくて。もともと洋楽好きになったのはそっちが。ああ。だから結構。ちっちゃい子がいいかな。なんか、俺はアニクラの人だと思ってて、最初。うん、でも結構ツイートでさ、ああなんかナンプレイングでさ、ああたまになんかめっちゃ洋楽とか聴いてる時あるんですよ。さっきまでアニソン聴いてたのにさ、急に洋楽聴き出すやんか。え、何みたいな。違う人みたいな。急にアークティックモード。そうそうそう。アッシュとか。そうそう。えと思って。思わず俺もリップしちゃうんだけどさ、そういう時。めっちゃ反応くれる。急に、なんかさっきまでめっちゃアニメくんだったのに。だからお母さんなんだ。ロック7割、アニソン3割ぐらいで。アニソンのが少ない。まさかの。ロック多すぎる。じゃあそこのクイーンとかが、うん、きっかけで、でもその、親が好きなもの好きになるとも限らないじゃない。うん、でも好きになったのやっぱ。あ、でも、最初は、そこまで。うん。スタートとしとって、うん。大学が入って、で、それで本格的に、まあ、自分から留学行き出した。大学から、なんか目覚めたみたいな。うん。あ、でも、なんか、自分で自発的に、なんか音楽聴き出したのは、中学校の時に、ああうん、ビーズにハマって。ああ、ビーズか。そう。わかる。コナンとか。そう。ゴールデンタイムだったからね。見てたなぁ。犬屋さんからのそう、コナンからの、世界のありがまる。マジで毎週それだそうだ。本当に。月曜その流れだ。マジで、ずっと日テレ。懐かしいわ。確かにビーズめっちゃ一時期コナンやってたな。ね、ビーズかガーネットグローだったの。基本的に。たまに暗き前。たまに暗き前が来るんだけど。そうそう。ビーズ聞いてて、大学から、うんまあ、洋楽とかも聞き出してみたいな。あ、高校で X 聞いた。ええー、すご。だって X ってさ、世代じゃないもんね。そうそう。俺以来よりちょっと前。ちょっと前だもんね。なんかきっかけあったの？X 聞く？きっかけは、高校で最初に仲良くなった友達が、勧めてくれて。ああ。好きだったんだ、そいつが。そうそう。そういうのあるな。ええー、やんってあったのが、なんでこれ。なんだこれだよね。いいなんだこれだよな。ビーズと X ってもうほんと王道中の王道もうほんとなんかレジェンドちゃんと通ってるなぁ、うん、中高はそんな感じで、うん、大学入ってあのゲームのグランツーリスモってあるんだけど、うん、あ、それその車の車のねあれでめちゃくちゃ洋楽が使われてて、そうなんだ、そうそうそう、ゲーム用とかじゃなくて普通に、そうそう、アーティストのリリースされてるのが、そうそう、レース中の BGM で使われてる。知らんかった。そこで結構洋楽に触れて、そうそう、だんだんこう、グランツーリスモから侵食されてったり、そうそうそう。なんか、毒が回ってっちゃう。まさかゲームから、そう、侵食されると思わんじゃない結構さ、今でこそ、なんか、ゲームの中でそういう曲使われるというか、ゲームによってはね、使われるけど、うん、なんか、そんな前からあったんだってことだ、その文化。やっぱ海外のやつだからってこと。あ、そうそう。あ、大学の時に聴いてた洋楽とかで言うとな、みんな。洋楽の時は、ジェットと、おぉアマークティックモンキーズと、アベンジドセブンフォールド。え、それ知らん。知らん、それは知らん。それ何、何どこのバンド、
アメリカのなんかゴリゴリメタルバンド、ね、メタルがそれは知らねえわボーカルがめっちゃ筋肉質で、いやでドラマーがデスゴリ出す知らジェットとアークティックモンキーズはめちゃくちゃなんかポップなやつだけ ど, そうそう急にコアなやつそのな並びで有名みたいな感じで言ったけど、まあ、ジェットも聞いたけど、うん、結局あの一番有名なやつを聞いちゃうみたいな、あ、エゴサビーみたいな、そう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 大丈夫さんのやつでもそっから、うん、いつ DJ にやるの？大学は普通にバンドやってたの？あ、バンドやってた。いつ、いつ音楽入会してその後専門行ったの？ああ、専門でやってたの。だときに、マキシマムザホルムのリバイン。え、一回も今まで出てない。今までのストーリーで。一回も出てきてないけど、ホルモン。やつ出てきホルモン。ホルモンも好きだったの、実は。ああ。で、ホルモンのコピバンも専門でやったんだ。そうそうそう。で、その専門も音楽の専門学校だよ。ああ、いや、でね、公務員。公務員がホルモン一番真逆だろ。公務員になろうってやつが、なんか、つめつめつめとか、うん。パトカーもやつ。ダメだろ。いっちゃんダメよ。いや、でも周りも意外と多くて。さあ、結構その、じゃロック、そことは別みたいなね。その趣味と、やっぱ、なろうとしてる仕事は別だよみたいな。本当にボーカルがの同じコースで通ってで、ギターのやつが、タックっていう、うん、税理士の専門学校で。そう、真面目じゃねえか。公務員と税理士が、ホルモンやってたんだ。とんでもない番組。めっちゃおもろいな、それ。パート何してたの？ドラムやってた。ドラム？うん。ホルモンのドラムむずそうやけどな。いや、ほんとむずい。マジ緊張になるかな。やっぱ、ナオさんすごいなってなったんですよ。大きく挟むとマジで死にそう。大学の時金髪だった。あ、そうなの、うん、今、坊主だけど。全然ないわよ、おかげ。チャラかったんだ。チャラかったね。金髪でホルモンやってたの。そう怖すぎる。そんなやつ公務員になれるわけない。目指してないだろ、公務員。本当。バンド、でも、コピーバンドじゃん。うん。でもその、就職して、うん、でも、普通、DJ にならないでしょ。普通の人は普通はならない。なんかきっかけがあったの。DJ、始めたきっかけみたいな話だよね。きっかけね、きっかけ。DJ を先に、マニクラにハマって、うん。だったかな、当時福岡にいて。あ、福岡か。そうそう。福岡と雲卓祭りっていうのがあって、うん。その仮装して、なんか街を、もう車道の真ん中練り歩くってやつなんだけど。その、ハロウィンみたいな。あ、ほんとにそうね。すご。で、それで、その、アニメのコスプレとかも、OK で、うん、で、練り歩いて、で、その後、その普通に箱でアニクラがあって、すごいな。その流れで参加して、うん、で、それでハマったのが、アニクラ行き出したきっかけ。そのさ、もともとアニメ見てたんだ。あ、見てた、見てた。今までの話、一回もアニメ出てきてない。ビーズ、X、ホルモン。全くアニメ要素ない。全く要素ない。まあ、ビーズがコナンやってたぐらいかな。アニメハマったのは、K4 かな。ああ、世代だね。そうそう。K4 みんな見てたわ。2008年、2009年ぐらい。高校生ぐらいの時だっけ？もうちょっと行きましょう。2009って何年前？12年だから、20歳ぐらいの時か、うん。大学生か。うん、大学生。そうそう。すっげえ周りに出たな。普通に楽器屋さん行ったら、急のポップが置いてあって。うんうんうん。
なんだこれってなって。そう。軽音からアニメ入って、そうそう。そっか、なんかもともとバンド好きだもんね。そうそう。バンドのアニメだから。うん。いや、あれはね、曲いいもんな、普通に。曲がいいから。めっちゃいいんだよね、あれ。しかもなんか、さ、癒しもあるやん。うん。あの、なんの、なんか、なんていうの、やりとりが癒されるんだよ。そう。あれ、キララだっけ？そうです。キララはね、マジで。うん、好きなのよ、キララ。なんかさ、そんな、その、俺は普通にアニメ、ネットフリックスとかでバーって見んだけどさ、うん、なんか、原作もどこでやってるとか気にしてなかったんだよ、あんまり。うん、結構キララ好きだなって思ってたけど、キララのアニメ結構俺見てるわ、みたいな。気づいてある時。歌じゃねえか。素質あるな、みたいな。萌え豚だった。うん。萌え豚カンフィギュレーションだった。萌え豚カンフィギュレーションになっちゃうわ。なんか、まあ、その殺伐としたやつを見るよ、やっぱ。うん、その、コードギアスとかさ、うん、なんかこう、バトルとかね、見んだけど、合間にこう入れたくなるんだよ、その、箸休みにね。そう、箸休み的に、ぼーっと見れるみたいな。うん、まあちょっと、キララじゃないけどさ、小林さんちのメジャーを、うん、なんかああいうノリもうなんか間にこう、なんか、激しいのばっかだとね、なんか疲れんだよね、なんか。面白いんだけど、うん、カロリー使って。それと合間にこうちょっと、こう、デザートみたいな。4話ペースぐらいで使って。そうそうそう。しんどい展開になってきたな。キララみたいな。ちょっと休憩すっか。休憩、アニメの休憩でアニメ見るってね、よくわからない。何やってんの？結果見てるやん、みたいな。毎日さ、その3ヶ月おきにさ、うん、なんか一覧が出るじゃん。うん、今期あるアニメ、うん、やばいみたいなツイートがさ、3ヶ月おきにバズるじゃん。毎期やべえじゃねえかみたいな。その中でさ、やっぱ探しちゃうもんね、やっぱ癒しのあれを。今期の癒しはこれかなみたいな。足休みはどれでしょうかなみたいな。ちゃんと見たいのもあるんだけどね、その。激しいやつとか、血がブシャーって出るやつとかもちゃんと見んだけど、うん、やっぱそればっかだときついんだよ。やっぱりしんどくなっちゃう、やっぱり。展開が、呪術廻戦とか見たけどさ、うん、しんどいじゃん、あれ。話が。間にメイドラゴン入れたくなるんだよ。DJ になってないからね、話の中で。なってないよ。専門学校で止まっちゃってるから。ホルモンのコピーバンドで止まっちゃって。もう専門、アニクラに、軽音きっかけでアニクラに行って、そっから DJ すぐならないでしょ。そうそう。その後、大イベントで、同業者の人が、うん、まあ、自分と一緒に仕事してる人がやってて、仕事やりながらでもできるんだと思って。うんうんうん。で、その人はもう、DJ やってない。名前は言えないけど。ああ、うん。まあ、引退したかもしれない。ああ、引退したの。うん。長崎の人だった、ね。ああ。あ、そっか、福岡だもんね。うん。そっか、福岡で DJ デビューしてって感じか。デビューは実は、池袋。昔一回も出てきてないチームでだわ。また、もうほんとなんか、今までの話で一回も出てきてないワードが急に出てくる。ちゃんと伏線を回収しろよ。なんで新たなワードが出てくるちょっと向こうがいたんだけど、その仕事の研修で、神奈川に行ってて、1年ぐらいかな。で、その間ずっと、卓練して、で、まあ、応募出して、すごっ、デビュー。え、その、今、初心者を集めるみたいなイベントじゃなくてってこと？あ、それで。あ、初心者を歓迎みたいな。そうそう。いや、でも、家で練習したの？そうそう。めっちゃやってた。すごっ。どんぐらい練習したんだっけ？半年ぐらいだね。え、そんなに？
半年家で練習したんだ。で、初めてデビューするまでが多分半年だと思う。めっちゃ仕込んでるやん。すごすぎる。そっからデビューし、もうその時から麦わらの大谷なの、うん、名前は。そう。そうなんだ。そうそう。それは何、大谷はどっから来たの？由来聞きますか？由来聞きたいわ、やっぱり。まあ、ベタだけど。僕、アニソンバーに遊び行ったんですね、ある日。うんうん。アニソンバーに遊び行って、その時ちょうど麦わら帽子。うん。で、その、偶然店に行ったおじさんが、うん、大谷翔平に似てるねって言われて。あ、じゃあちょっと麦わらかぶってるから、麦わらの大谷だねって。なんだそのおじさん。また一回も出てきてるやつ出てきたよ。なんなんだよ。もう新キャラ真っ赤だよ、さっきから。新しいワードの新しいキャラ。ほんとに。なんも、ビーズとか X の伏線全然出てこない。僕はもうギャグ漫画日和が1本出てくるから。本当に。毎話、毎話なんか、1話完結みたいな。その、なんか謎のおじさんが命名したんだ。そう。いや、でもそれ使うかどうかもやっぱ自分の判断でしょ。名前どうしようってなって、おじさんが出てきたの。それ以外しっくりくる。こなって。あ、そっか。なんかいろいろ考えたけど、うん、やっぱ麦わらの大谷っていう、やっぱ、なんか、うん、そう、しっくり感みたいな。しっくりきたし、インパクトみたいな。確かにインパクトあるよ。やっぱこう、アルファベットで、なんか、英語の名前みたいな。うん、でも結構あるからさ、うん、なんか、普通に漢字とひらがないでしょ。いや、俺が言えたことじゃないよ。カタカナで長いっていう。俺も俺で結構ね。超長い。何回で一番長い。俺だけね、半角カタカナか。初めてフライヤー入んねえ。フライヤー作る人、中瀬の名前なんだけどさ。やっぱ、麦わらの大谷も結構ね、異色なんだよな、やっぱり。異色だよ。大谷は多分大谷選手に似てるからなんだろうなーってなんとなく思ってたんだけど、うん、麦わらかぶっちかぶってたとは思わなかったら、そういう由来がありました。それでやっぱその日本三大大谷の人に身になったわけね。その大谷翔平と大の字大谷さんと麦わらの大谷っていう日本三大大谷だからさ、やっぱり。それが何？いつ頃？その、仕事して、は、24、5ぐらいってこと？ああ、でも、もちろん若いかも。23の時かも。あ、若っ。23か。麦わらの大谷23歳。あ、じゃあ、麦わらの大谷歴、今10年ってこと？ 10 年。10年かな。あ、10年か。10周年。10周年、ね、ありがとうございます。麦わらの大谷10周年。やば。オタクショップがないと。麦わらの大谷店みたいなことアニメやるじゃん。アニメ10周年とかさ、1周年でやるじゃん。なんとか店みたいな。麦わらの大谷店やらないとやばい。独特だよ。幼少期から写真とかを飾ってさ、なんか、この頃はこうなの出会ったみたいな説明のやつつけてさ。七五三の写真はもう。七五三ぐらいから始まるんだけど、今に至るまでどんぐらい写真飾るんだよ。この頃はホルモンのコピーバンドをしていたのであるみたいな、金髪の写真が。見たいけどさ、見たいけど。もう10年やってんのか。すごい。ちょっとね。DJ 歴10年。DJ 始めたのは、そっからまたあるんだから、DJ は7年。ああ。もう、麦わらの大谷って言われてから3年のブランクがあった。どうぞ。空白のブランク、3年。で、その後に DJ 始めようと思って、で、そっから練習して、デビューしたのが3年。3年後。3年後。3年のこう、潜伏期間というか、なんか、名付けられてからの、謎の期間があった。そう。あれはさ、今より技術が全然、うん、突出してなかったから。
うんうん。で、こことかなかった。なかったじゃん。俺、その時 DJ じゃない。俺、27からだから、DJ 始めたの。遅いから、本当に。福岡とか、関東じゃん。うん、名古屋にはいつ来るの？名古屋は、名古屋来たのは、2018年、3年前。ああ、まさに近じゃん。18年か、それも仕事のあれで。そうそう。ああ、結構、転勤えぐいね。そうそう。福岡でしょ、始まり。そうそうそう。実家福岡でしょ。実家、あ、実家は大分になる。実家大分なの？ややこしい。でも、愛知って、でも、なんていうの？知らんでしょ、その。愛知 のイメージが、多分、その他県の人からしたら、まあなんか、味噌かなみたいな。なんか濃い味好きみたいな、米だとか、そういうイメージ絶対あると思うわ、本当に。実際どうだったの？その名古屋というか愛知来て、なんか、イメージ違ったとか。味濃いなぁ。あ、やっぱ、濃いの？濃いね。いや、福岡の濃いだろって思っちゃうけどね。やっぱ豚骨ラーメンとかあるからさ。で、2018年に名古屋、愛知来て、うん、すぐアニクロ行ったの。うん、でも、いないでしょ、知り合い。そっから人脈作ってるのがすごいなぁ。あ、でも、なんだろう。トークラ界隈とは、繋がってた、うん、トークラって何？東方プロジェクト。東北か。そこはなんか、他県とのネットワークがあったの？そうそう。東プラ主催の、しげぴくんは、高知に一回来られました。高知一回も出てきてない、一回も出てきてない。大分出身で福岡で行って、神奈川に行って、愛知で来て、大分で共演してるんですよ。おー、県が多い。県が多い。多い。高知で共演したやつがいたんだ。すごいな。すご。全国を股にかけてる。あ、実は一回、愛知で DJ してて、遠くまで。ああ、まあ、関東にいた時から遠征してる。その時の、まあ、知り合いが、ちらほら。そうそうそう。まあ、じゃあまずそこ行けば、みたいな感じで。でそっからでも、まあ話戻すけど、2018に愛知来て、その、高S とか、うん、フォークスクリューとかのつながりないじゃん。うんうん、まあ、主催とかはいつからやるの？高S とか。今、年18に来て、翌年からやり始めた。19。そうそうそう。ええー、どう？もともと、宇都宮でやってた、アニマル D っていうイベントがあって、うんうんうん、でそこで深い遊び行って、でそれからレギュラー VJ させてもらって、ああそっか、VJ もやってたのその時も、そうそうそう、でアニマル D が終わるってなって、うん、でそこの箱のスケジュールが空いたから、じゃあそこで再生させてもらおうと思って、ああ入れ替わりなんだ完全に、そうそうそう、あそうなんだ、てかアニマル D って終わってたんだ。知らんかった。俺なんか、もうなんか、やってるもんだと思ってた。知ってたから。ええー。D が2019年3月に最終回やって。そっから高安なんだもん。で、そっから7月に高安1回目やって。でもそれから、ずっと。で、高安とか、そう、コープスクリュー、うん。コープスクリューって結構最近じゃない？そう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 。2020とか？ 20…でも2020はコロナだから、ないか、19か。いや、20だ。20なんだっけ、あれ。そう。洋介さん全然ちゃうでしょ、界隈。ああ、そうそう。洋介さんは、なんだろう。ゼロカツで知り合ったのかな。ああ、ゼロカツ出てたの洋介さん。いいですか。意外。すごいな。普通にロック系のアニソンやった。ああ。そこで、一緒に、一緒に出たの？ああ、一緒だった。俺は DJ じゃなかったけど、ヨシケさんが DJ で、僕が VJ で。あ、VJ。
そこで知り合って、うん、誘われたみたいな。そうそうそう。で、このあの、いつものナープレイングのツイートみたいな感じで、いいじゃんって。それで、ロック好きなんだってなって。で、イベント誘われて。うわぁ。いや、あれも、なんか、あのナープレイングもやっぱ、あるよな。なんか、報われるっていうか、意味あるなーって思うよね。そういうの、なんか、ああいうツイートしてると。どうする？もう、そろそろじゃあ、後半戦に。はい。今、前半戦だったってね、まさかの。おすすめ曲を教えてほしいんですよ。俺たちは幸せになるために生まれてきたっていう。お前は負け組だ、みたいな。私にはないのよ。皆殺しゲタだったら10万円。